DNA 社員即興ガチディベート。新卒1年目のお一人暮らしで飼うなら犬か猫どっち？はい、じゃあ遠山さんが犬派、小川さんが猫派でお願いします。はい、はい、ありがとうございました。これも答え明確で、はい、猫です。はい、都内一人暮らし新卒だと。ってことは普段リモートワークもして家のことも全部一人でしなきゃいけないってなった時に、お世話がどんだけ大変なのかっていうのが一番大事なポイントになってきて、散歩も不要だし、ご飯も少量だし、なかなか近所に迷惑かけないっていうんで、猫派一択です。なるほど、わかりました。そのコストの削減みたいな手間の削減っていう観点だったら猫かもしれないですけど、そしたらその動物飼うなんて話出てくると思っていて、そのまずリターンを採用しようと思ったら、その新卒成長の育成考えなきゃいけないんですとかっていうと、パフォーマンスを採用させることがありますと。でその時に犬って2つ考えていいと思って、育成対象になるじゃないですか。教えたら必ず何か起こってくると。で加えてで認知機能を活性化させてくれるっていう効用もあるんですね。でリターンを考えたらもしかしたらいいかもしれないなって僕は思うんでいいんです。なるほど、はい。さっきコストの話しましたけど、はい、猫のリターンもめちゃめちゃ、はいはい、可愛いんですよ犬もです犬もです。それははい、今のディベートの勝者は遠山さんです。よっしゃ